別貝石山のももんじ鍋。湯布院で豊富に取れるジビエを使い、甘くとろけしつこさのないイノシシ肉、脂肪が少なくヘルシーな鹿肉と分厚い脂で優しい甘みの穴熊肉、たっぷりサシが入った牛肉もすっぽんの濃厚なうまみが溶け出しただしにくぐらせ、それぞれ素材のうまみを引き立てるタレに合わせて食べる。まずはイノシシ